ますよ。光の数は5つか。よし、今持ってるオーブで起動できるな。シノン、どうかしたのか？いえ、ちょっとこの砂漠の空が気になって。空？月が出てるけど薄暗いし、星も少ないのよ。星、確かにそうだったかもな。ずいぶんとのんきね。星明かりが少ないと妖精は飛べないのよ。あ、まあでも今は飛べてるし。この砂漠フィールドの侵食は月光ステージによるもの。実際はもっと高校と月が輝いている。なるほど、あえて抑えられている可能性もあるか。この空の様子が攻略に関係しているかもしれないってことか。予測の域を出ないけどね。コンソールを解除したら何か変化あるかもしれないな。キリトさん、試してみましょう。神の遠吠えでしょうか。イエス、外から聞こえた。フィールドの様子を確かめましょう。見て、月の輝きが増してるよ。ああ、星もたくさん出てるな。随分とフィールドが明るくなった。あと、はっきりとは見えないんですが、かなり上の方に小さい浮島があるみたいです。ケイ、上を目指す。浮島に神殿のような建物が見えるね。そうなの。逆に他に目立つオブジェクトがあまりないの。近くまで行ってみるのです。またなの。そう遠くない距離から聞こえるのです。皆さん気をつけるのです。モンスター、こいつも初めて見るタイプだね。よし、みんな行くよ。スターバーストストリーム、任せて。タッチ、これで決める、これで決めるわ。しまった。これで決めるわ。これで全力で行くわよ。いける、いける。しまった。任せろ。またこれで決めるわ。ダイブアタック、ソラ、パゼル、
なんだ。せっ、これでどうだ。ここからだ。おお、任せろ。これで決めてこれだ。まだまだ。スターバースト、ストリーム、これで決めるわ。これと任せて。これで決めるわ。これで決めるわ。全力でいくよ。やあ、これで決めるわ。次、これで決めるわ。無理は禁物よ。これで決めてやる。これで決めてやる。そこだな、そこだな。これで決めるわ。これで決めてやる。そこだな。これで決めるわ。これで決めてやる。そこだな。これかな。やった、倒した。なかなか手強い相手だったな。ねえキルト君、見て、神殿の入り口に異界ゲートが出現してるよ。本当だ。今戦った狼のやつは神殿の門番ってところか。行こう、ゲートの先に何かがあるはずだ。こいつは随分と不気味な世界じゃねえか。ここは煉獄ステージの変遷ですね。この変遷は僕にとって忘れることのできない景観。ハルとちーちゃんを裏切ってしまった忘れることのできない思い出と共にあります。おめえたちも喧嘩をしたんだな。そういうクラインさんも。いや、俺は喧嘩っつうほどじゃねえけど、キリトとは出会ってすぐ別行動をとって、それからしばらくは全く会わなかったんだ。まあ、なんつうの、一言で言えば攻略における考え方の相違ってやつかね。そうなんですね。僕たちの方はそんな高尚な感じじゃなくて、単純に僕が悪かっただけなんですけど、クラインさんとキリトさんにもそんなことがあったんですね。それだけで少し許された気がしました。ダチっつうのはよ、喧嘩しねえことなんてねえのさ。むしろするのが当然。何度もぶつかり合って、それで互いの距離が縮まる。だからそれを恐れてちゃいけねえよ。ありがとうございます。僕はこれまで2回過ちを犯し、それで2回ハルと戦って、そして救われました。だから3度目の戦いはただ純粋に競い合えるようなものにしようって2人で約束してるんです。いいじゃねえかそれ。本気で戦い合えるこの仮想世界ならではの約束って感じだな。はい。タク、クラインさんと何話してるんだ。ああハル、いや何でもないんだ。なんだよ、教えろよ。ハル君たち少し静かにするの、緊張感が足りないの。ああそうですよね、すみません。これでどうだ。
貴様はブラックバイス。こんにちは、ネガネビュラスの皆さん。そちらの妖精の皆さんは初めましてということになるかな。私は加速研究会は副会長ブラックバイス。以後お見知りおきを。白の王、いや貴様らの会長殿はどうした？おやおや、私では不服かな、黒の王。もはや否定もしないのだな。二つの勢力が一枚岩であったことを。私たちもバカじゃない。これが本来の世界ではないことも、我々が虚構の存在だということも理解しているよ。それが分かっていてなお私たちの前に立ちふさがるというのか。無益な戦いはごめん被りたいが、それではこの世界で存在する意味がなくなってしまう。なるほどな。ではこちらは貴様を倒して白の王を引きずり出すことにしよう。やれやれ、恐ろしい方だ。暇つぶし程度にはなるかな。不愉快だな。すぐ。なかなかどうしてやるじゃないか。消えた？影の中に逃げたんだ。一体どこに？これでどうだ？バースト！おっと、これは良くない。また消えた。奴の最大の特徴は逃げ足だ。地面の影に潜伏して自在に移動することができる。本気を出してみることにするかな。屋上で待っているよ。もうあちこちと。でもだいぶ追い詰められてるはずですよ。それはどうかな。こう見えても負けず嫌いで。ここまでか。油断したようだね。さあ、白の王のもとへ案内してもらおう。会長は君たちに会う気になったようだよ。フィールドに出てみるといい。では、私はこれで。先輩！
ホワイトコスモス。この世界に来ていることは理解していた。相まみえることも覚悟していた。しかし、いざ前に立たれるとどうしようもなく気持ちが乱れるな。あれが白の王か。ああ、先輩。大丈夫だ、春雪君。だが、もしも私に何かあった時は支えてくれるか。はい、もちろんです。嫌だわ、カラスさんだけに頼らないで。私たち全員であなたを支えるんだから。ああ、そうだ。みんな感謝する。さあ行くぞ。ロータス、また一つ成長したように見えますね。その力がどれほどのものか、私が見極めてあげましょうか。そんな風に上からの物言いをされる覚えはない。ただ私は問うている。私たちと戦う気があるのかと。ロータス、たとえこの身が仮初めのものであろうとも、あなたが私の前に立つ以上、私はあなたを止めなければならない。それはもはや変えられないのよ。いいだろう。どちらにしろ決着はつけねばならない。これは前哨戦といったところか。では戦いましょう。さあ、おいでなさい。モンスターを召喚した。シルバークローン、あなたも強くなったのね。コピーだとしても、まだまだ。これが決めるわ。さあ、抑えていてもとめどない怒りを感じるわ。そうか、すまぬ。たとえ虚構の存在だとしても、その姿を見るとどうしようもなくたぎってしまって。コネクト！コネクト！これが決め。もう少し頑張ってくださいね。くそ、キリがねえな。やるわね、偽りの王たちも。そろそろとどめだ。あなたたちがこの世界の果てでどんな重なりを見るのかしら。どういう意味だ。先輩、倒しました。白の王と加速研究会を。ええ、そうね。サッチ、やったなの。これは決戦に向けてのいい肩慣らしになったのです。それにしては随分と骨が折れましたが。たっくんたら、おじさんっぽいよ。皆のおかげだ、ありがとう。ただこの手に残る虚しさは何なのだろうな。勝利の余韻に浸っているところ悪い。黒雪、さっき白の王はこの世界の果てで何を見るのかとか言ってなかったか。ああ、言っていた。どんな黄昏を見るのかと。どういうことだ。あいつらはバベルの命令に従いつつもその目的にも気づいたということか。もしくは語らずとも察したのかもしれん。そうだな、それくらい奴らは頭が切れるってこったろうぜ。ゴーストなのにそこまで思考が回るなんて大したものだな。あ、キリトさん、今回は。ああ、無事に手に入れたぞ。殉職のオーブの一つ、オシラトリユニバースだ。やりましたね。さあ、しもべたち、
もたもたしてる暇はありませんよ。すでに新たな扉は開かれました。妖精たちが望む場所へとたどり着けるはずです。私たちの望む場所、キリト君、新たな祭壇が出現してるよ。これってもしかして。ああ、アスナ。今あるオーブはプロミネンス、クリプトコズミックサーカス、オーロラオーバル、レオニーズ、グレートボール、オシラドリユニバース、全部で6つ。コンソールに浮遊するオーブの数も6つ。解除できるね。ん？でもよ、7王のオーブなんだろ。1つ足りなくねえか。その最後の1つが黒の王だぜ、ミスター・クライン。サッチンの偽物もこの世界のどこかにいるということなのです。いずれぶつかることになるか。だがここのコンソールに至ってはその存在は関係ないはずだ。キリト、コンソールを解除しよう。ああ、そうだな。これでやっとあの場所へ行ける。この先でユイが待ってる。うん、そうだよキリト君。とうにユイが封じられ、俺たちはなすすべもなくあの場を後にした。そして仲間たちを集め、数々の戦いを乗り越えてようやくここまでたどり着いたんだ。うん、バーストリンカーのみんなには本当に助けられたよね。でもキリトさん、アスナさん、まだ戦いは終わってませんよ。ああ、俺たちが力を合わせればきっとあの巨大モンスターに対抗できる。もちろんだ。さあ早くユイを助け出してやろう。よし、みんな行くぞ。うん。彼らが仮想世界からいなくなって数十数百年の後、彼らの作り上げた仮想世界の一つの光、真意を応用した一つの実験が行われました。それは仮想世界に感情の力による事象の上書きを引き起こすのではなく、リアルの感情を仮想世界にリムーブさせることだったのです。量子演算によるソウルの存在を確認した世界において、その実験は決して非科学的なものではありませんでした。しかしそれは仮想世界の悲劇の扉を再び開けてしまうこととなるのです。